しまいました。取りました。いやー、武田がよく取りました。かなりお客さんの方に方向に宇宙観を抜かれませんな。飛ぶ転がっていきます。帰ってきました。瞬間三決定の方向ヒットランデスがピッピンカウントから、これはライトへの打球です。ライトの岸里がフェンス際のプレーだけ見送ってゴール。これはあるんですよ、不思議なもんでしょ。石膏で無得点に終わった後の攻撃ですが、武田健吾今シーズン第1号。武田のスタメンによく答えましたよね。セカンド後方、ライトも追う、ファーストも追う。どうか、フェンスにぶつかっているが、取りました。中に入りすぎてるかなとは話していました。そうですか。これ面白い打球になりましたが、逆球を避けた。最後はライトにして掴む、ランナーで三塁に。さあ、そしてセンターに持っていくライナー、強い打球だ。スタートした、そしてホームインです。しかしその前にアウトになってましたかね。はい、そうですね。上がった打球はライトの前には落ちません。武田の初球攻撃、右中間、二塁ランナー西野は三塁を蹴ってホームへ。将来の両チームのエースの武田の打球はレフトへ伸びていくぞ。入りました。掴んでいます。武田が掴んでいる。ランナー戻ります。もう一回できると思いますよ。セカンドオーバー。センター浅いフライ、前に来る前に来る前に来る。センターの右、武田今日3本目のヒット。いい岡田は三塁に向かっていきます。ワンアウトランナー1、3塁。レフトへ、レフト後方だ。ああ、取れない。武田は二塁に向かっていきました。ツーベースヒット、今日4安打武田健吾。いい当たりでしたね。いやいやね、